この動画は au 解約後も au メールアドレスを継続してご利用いただける有料サービス au メール持ち運びの設定動画です。 au メール持ち運びサービスは au 解約手続き完了後31日以内にお申し込みください。 au メール持ち運びにお申し込み後、迷惑メールフィルターの設定情報はリセットされます。お申し込み完了後に再度設定してください。 au メール持ち運びサービスをご利用になる Android スマートフォンから au ホームページ内 au メール持ち運びのページにアクセスします。画面をスクロールして新規お申し込みをタップします。この画面が表示されない場合はログイン後の手順に進んでください。 AUID を入力し次へをタップします。パスワードを入力しログインをタップします。利用規約をご確認の上、利用規約に同意するにチェックを入れて、au メール持ち運びに申し込むをタップします。ご利用内容の確認画面が表示されるので、画面の案内に沿って操作入力し、お支払い方法を登録してください。これで au メール持ち運びの申し込みが完了です。続けてメールアプリの設定です。Android au メールアプリをタップします。 au マーケットまたは Google Play に遷移するをタップします。開くをタップします。内容をご確認の上、同意するをタップします。次へをタップします。許可をタップします。OK をタップします。許可をタップします。 au メール持ち運びを利用するをタップします。サービスの申し込み済みの方はこちらをタップします。ログイン画面が表示されたら、画面の案内に従って操作してください。au メールアプリを設定するをタップします。設定が完了しました。閉じるをタップすると、 au メールアプリのトップ画面に戻ります。以降、E メールの送受信が可能です。